はいはい、どうも、子供、こんにちは。松尾修造の彼氏ってます。わあ、もう今日で何回目なんやろね。もう2年半ぐらいしてるんですかね。今日はですね、これ、世界幸福度ランキング2013ということでね、国連がこれ、調べてるそうです。2010年から2012年にかけて、実施されたそうなんですけど、幸福度ランキング、第1位なんですけどね、幸福度高い国は1位デンマーク、なるほど。2位がノルウェー、3位がスイス、4位がオランダ、5位がスウェーデン、ね、ヨーロッパの方多いですね。そしてですね、アメリカというのは17位で、メキシコ16位なんですね。イギリスは22位、主な国で ロシアは68位、中国は93位、イラクは105位らしいですね。それからは日本はどうやねんと言ったら、43位、救いですね、幸福度ランキング。タイが36位、シンガポールが30位で、アジア一番高かったアラブ諸国連邦14位ね、お金持ってる国ですね。まあ、やっぱり豊かな国は幸福度もおおむね高いということなんですね。で、豊かな国にはただ問題も多いですよと。それからヨーロッパ の貧しい国はちょっとこう幸福度が低いということですね。気候の良さは幸福にはつながらない。ね。まあ、オーストラリアは10位なんですけどね。それから、幸福度の高い国は自転車先進国が多いよね。デンマーク、オランダ、自転車として有名らしいですね。まあ、自転車で動けるだけ、まあ、便利なんですかね。その中で日本もね、中国も多いんですけどね。松尾修造、これ修造、国連が発表した世界幸福度ランキング2013でございました。どうもありがとうございました。怖っ。